立ってるから。でもマフさんの思い出って唯一あるのはそのこっちにあの唯一唯一しかないの。ボケツ掘ってるってさっき。なになになに、その唯一の唯一の思い出教えて、唯一の思い出。あんま仲良くないやつじゃん絶対。なんか横割りで一緒にライブさせてもらうってなって、でなんかお腹空いたって俺が言ってたら、うん、マスさんがなんかご飯作ってあげるよって突然言ってくれて、うん、でこう向こうから持ってきてくれたんですけど、うん、白米の上にこうマヨネーズが本当にあのソフトクリームみたいになってあーあのね、マクマクね、結構新人イビリとか後輩イビリ違 う, そうなんす、ね、違うよ違うよ、本当に俺はそれを食べてるんよ楽屋で。ああそうなんだ、うん、一味唐辛子、はい、気に入らない後輩にはね、マフマフ毎回それやってるから気をつけて。やってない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 、めっちゃもうあの、ね、やってない。それでライブ前にね体調崩させるっていうのはマフマフの結構ねあのセオリーみたいな。やってないいや、まあ、そんなね人と関わる方ではないけど、はい、あでも俺もめいちゃんと一番こう思い出にあることがあって。あ、本当ですか。なんか XYG かななんかのライブに出た時に、はい、あの打ち上げでご飯、焼肉屋さんに行ったんだよ確か、はい、そのスタッフさんたちもいて、でそこにめいちゃん出てなかったんだけど、めいちゃんも近くにいたから来てるよみたいな感じでめいちゃんも打ち上げに来たので、俺が席座ってご飯食べてたら、ルス君からにちょっとマフ君って言われて、あ今さ、はい、メイちゃんって子が隣の席にいるんだけど、はい、マフ君あのメイちゃんと共演 NG 出したのって言われて、あいや俺えのこと言ってないよって言ったら、あったねそんなこと、それもともとあんま仲良くなかったもんね。いや違うやめて、もうそろそろ静かにして、ほんとに共演 NG って言ったのって言われて、で僕は共演 NG なんて言ってないよってえそんなこと言って一言も言ってないよって言って、でめいちゃんがそのマフマフさんに嫌われてるんじゃないかってすごく不安そうにしてるんだけど、よかったらあのそこのとこ話してみてって言われて、俺それ急いでめいちゃんのとこに行って、そんなこと言ってないですって、その誤解ですっていうのを言った。あめいちゃん嫌われてた、それがあってのあのそのマヨネーズご飯だったんですね。いやいやだからさ、あれは誤解ないよ。俺共演 NG なんて一言も言ってないからね。一言も言ってない。一言も言ってないよ。ああだだだだ。はいはいはい。まあ、お前自分の行い見解をあの食いた方がいいんじゃないかな。いやだからそのそれでちょっと仲良くなりたくて、そのめいちゃんがいたから、めいちゃんちょっとめいちゃん俺と同じもん食べようよって。ご飯作った時に美味しいよってご飯にマヨネーズと七味かけて渡したんだよ、はい、食べようって。悲しきモンスターだってそれ。したらマジでなんか嫌そうなのかいや完食しました。距離の詰め方、はい、下手。ありがとうございます。あーあいやまた食べたいななんて思ってます。あ本当？オッケー、はい、用意しとくわ。ありがとうございます。いや俺も作ってあげる、めいちゃんにマヨネーズからしかけご飯食べてくれよ。ソラルさんにはなんか俺なんか焼き鳥焼けとか言って言われて昔焼いた記憶があるんですけど、全然食べてなかったからな。やっぱマフさん側だわ。おほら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 、分かってる分かってる。アマゾンの欲しいものリスト待ってるよ。あ次、はい、次からあのアナメのゲストの時あのちゃんとあの請求書出すようにするんで、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします。あ、はい、全部税込み価格でお願いします。わかりました。はい、はい、じゃあ今日はありがとう。ありがとうね、はい、またね。また呼んでくださいね。うん、またね。まあその時ちゃんとギャラ払うからね。あお願いします。これも後で送ります。はい、はい、ギャラって言葉聞きたくないな。ギャラっていう言葉マジで聞きたくない。活動者から一番聞きたくない言葉のがギャラ。ギャラとか請求書。本当に嫌だわそういう言葉。